いただきます。
ついてるらしい。若干コクが溶けてますけど。見るいないし。前に置いといて。上から焼くんじゃないですか？焼ける。最後に裏返すでしょ。そっか。返していいんですか？ここに。ちゃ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 。うわ、熱い。ああ、3秒ルール。閉じないんだけど。ああ、ガコッつって。